人を殺したのは誰？こんにちは、ハクです。これから語られる物語は私しか知らない空白の時間の物語です。だけど、これは間違いなく起こった出来事です。時期は監獄島での出来事からすぐ、次の拠点に移動しようとした時、それは起きました。皆さんに言っておきたいのは、これは事実であり、なるべくしてなった事件なのです。それが一体どういう意味なのか、それを見届けてほしい、私はそう思います。それでは私のお話は終わります。オッケー、終わった、俺に移っていい。はい、どうもどうも、みんな久しぶり、はじめまして、虫です。お前誰じゃい？っていう人がいると思うから説明するけど。パトパトチャンネル、ロカロカ、RV、ルカ隊の制作者ってす、いわばずっとパソコンに向き合ってる人ってことっす。実際の俺はハーレム願望もなければ、ただアニメ見て、仕事して、ゲームして、その合間に編集してっていうただの一般人なんで過度な期待はしないように。話はそれたけど、今回の劇場版は今までとはスタイルがちょっと違います。今回は制作期間が全然ないため、今まで通り通常の投稿でやっていきます。いやり忙しいのよ、それに1ヶ月投稿はいたらいやっしょ。なので、A パート、B パートと作っていき、終わったら一つの動画にまとめて、劇場版、とします。今までとは逆になるってことだね。まあ、制作期間1ヶ月あるくらいだし、1ヶ月ちょっとの間は劇場版が続くけど、みんな楽しみにしてくれたら主も全裸で喜びます。それではこの動画が終わったら制作開始していくので、皆さん楽しみにしてくださいね。